あ、いいやつだな。ありがとういただくよ。Thank you。 うん。あ、おお、マイキー。マイキー、ゴリラ落ちちゃった。やだ。やだ。暗いのやだ。今日はなんとキャンプ場に遊びに来てます。わお。自然豊かなね、マインクラフトキャンプ場っていう場所なんだけれども、今日はねここで自然をね満喫しようかなと、自然の生活を満喫しようかなと思います。一つ約束があって、自然を大切にしよう。任せて善一。僕は自然界のものだから、僕ほど自然を理解する人はいないから。お前たち人間かもしれないぞ。そうだ。自然を破壊してるのは僕たち人間だった。マイキーごめんよ、海を汚して。そうだ。ペットボトルを僕は拾う日々さ。マイキーとかよくビニール袋間違えて食べちゃうでしょ、クラゲの。クラゲ。あ！湖がある。そっけや。釣りとかしたいな。ここで釣りをして釣った魚を食べるんだよ。生き物を食べるのかい？なんだよマイキー。はい、いいから。はい、マイキーほら釣り竿。Thank you。マイキーマイキーほら、僕たちの家ここだよ。まあ、僕たちがね今日取った宿ここ。僕がこの家。僕の家じゃここか。マイキーの家は向こう。Thank you。お、地下室さんじゃん。素敵。地下室。見せて。ダメだよ、プライベート空間だよ。なあ、いいじゃんいいじゃん。かまどがあるよ。魚取ってきて焼いちゃいますかね。魚取ってここでクッキングできるのね。オッケー。マイキー釣りしよう。釣りに行きましょう。犬の柱魚。いいね。こうやってのんびりと自然を満喫。やっぱ都会の喧騒を忘れられるね。この感じ。素晴らしい。お、ゲッツ。生鮭。すっげえ。もう一匹ぐらい釣ろうか。マイキーの分もね。Thank you。あ、釣れた。お、焼きに行こう。行こう。よっしゃー、焼き魚だ。サーモンステーキ。いいね。よし。素晴らしい。よし。あはは。また人のプライベート空間に別々の部屋取っていないじゃん。仲良しかよ。よし、焼けるぞ。その間にちょっとどっか出かけようか。じゃあ出かけよう出かけよう。裏山行こう全地。よし、裏山行こっと。お、すごい。ん？見たことない動物がいる。何？わかんない。なんかね、わお。なんていうのこれ、初めて見た。かわいい。お、パンダじゃん。ワンちゃん？パンダっていうの？君、うん、かわいいね。マイキーパンダ知らないの？知らない。かわいい。初めて見たよ。パンダあれだよ、中国に住んでる絶滅危惧種さ。あら、かわいいね。だからもう絶滅危惧種だから、すごい大切に扱わなきゃいけないから。飼えないのこれ？いや、マイキーパンダは竹しか食べないし、すごい繁殖が難しいから飼わない方がいいよ。ストレスにも弱いだろうし。マイキーパンダに当てたらやばいよ、逮捕されるよ逮捕。竹を食べんのパンダって。あ、ハート出てきた。でしょ、ほらこうやって竹をね、あげんの。こうやってポイって投げるでしょ、ほら、と拾ってこうやって食べんの。かわいい。飼いたい善一、飼おう。いやいや、だからマイキーパンダは飼っちゃダメだって。そうなんだ。うん、パンダは飼っちゃダメぜ。かわいいか。パンダは飼えないからね。お、子供が生まれた。子供がいいな善一。パンダの赤ちゃん飼うの、かわいいね。まあ、かわいいね、確かに。まあ、でもマイキーパンダは飼えないから、本当に絶滅危惧種でこの世からいなくなっちゃうかもしれない、知れないんだよ。それはまずいですね。だからパンダ飼うのはやめとこ。これは自然に返しとこ。今日は自然を大切にするんだよ。大切にする会だから。まあ、合ってる。僕自然界の生き物だよ。まったく今さら何を言ってんだ何言ってんだい。よし行こう。お腹すいたからさ、僕鮭食べてこ。デイジもっと釣ってきなよ。鮭食べながら釣りしてくるよ。よし、僕釣り行ってくるわ。マイキーの分も釣ってきてあげるよ。マイキーなんか遊んでて。 Thank you。どうしよっかな。お、かわいいな。マキ大丈夫？何やってんの？大丈夫だよ。でも何もしない、何もしないよ。自然が豊かでいいですね。マキなんかやりたいことない？マキパンダ飼いたいけど我慢することに来た、決めたの。なんでそんなにパンダ飼いたいの？かわいい、かわいいもの好きだから僕。まあパンダ飼えたらいいけどね、まあ、動物園とか行くしかないね。かわいいな。よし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 。オッケーチ。タラを手に入れた。いいね。戻るわ。フグ2匹とタラ。フグは今は食べれないけど、これかなり高級魚だから家に帰って食べよ。うん。どこ戻んの？つまきタラちょっと焼いてくる。焼いていい？じゃあうちはダメ。全一の家で焼こう。え、なんでなんでなんで、マッキー。いいからいいから。全一の家で焼こう。うん。なんでよ。プライベート空間だから。わ、なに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 。わ、分かったよ。全一の家で焼こう。行こう全一の家。ほら。早く行こう。なんか鳴き声聞こえるけど、なんだこれ。なんの？なんの鳴き声？あ、まあ気のせいです。分かった分かった。あ、そうそう。じゃあ僕の部屋で焼くか。そうしましょう。まあマイキーがなんかやたら家に入れさせてくんないんだけど、なんてだろうな。まあまあまあ、ここで焼こう。いいね。じゃあタラ焼いてるね。うん。マイキーどこ行くの？すぐ戻ってくるから。オッケー。じゃあ僕ここで魚焼いて待ってるね。
それが良い、それが良い、それが良いかな。ちょっと今マイクオフにしています。なんかマイッキーが怪しいですね。なんか地下に向かってるし、なんか地下からなんか変な鳴き声したんだよね。僕なんかパンダとか隠れて地下に持ってっちゃったんじゃないのかな。マイッキーパンダ飼いたいとか言ってたし、ちょっと見に行きますか。ちょっとこのしゃがんだ状態で行けば自分のネームタグが出ないので、マイッキーに気づかれないようにちょっと見に行きますかね。よし、もうすぐ魚焼けるんだけど、まあ、でまだちょっと時間があるから、うん、マイッキー待ってて。ゆっくり焼きなさい、ゆっくり焼きなさい。うんうんうん、かわいいな。おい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 、マイキー何やってるの。何もしないよ。よしよしよし、うまくね、竹が入らない。ほほほほ、なるほどね。マイキーパンダ飼ったりとかしてないよね。してないよ。なんでパンダ飼ってみたいな、かわいいんだろうな。うんうんうん、なるほどね。うん、かわいい。よし、全地とかに今戻ろうかな。全地の家に、まあ、全地とにかく僕の地下室見ちゃダメだよ、絶対。オッケー、じゃあマイキー食べに行こう。近づかないでね、あのね。オッケー。鶴の恩返しシステム採用してるから。肩折りしてんの僕。だからね、あそこの地下見られたら僕飛んでいなくなっちゃうの。カメじゃんマイキー。ちょっとカメの恩返しシステム、鶴カメさんだよ。なんだそれ。まあいいや。だから旗折りしてんの僕あそこで、地下でね。だから見ちゃダメ。以上だ。じゃあ僕釣り行ってこようかな。僕もせっかくのキャンプだし。そうね、僕一個しかマイキーの分ないから、マイキー自分の分ちょっと釣りに行ってきてよ。オーケーだ、任せろ少年。僕はとりあえず何しよっかな。僕寝てるわ。ああ、そう、休んだ方がいい。運転疲れたでしょうからね。よし、マイキーが釣りに行ってる間にちょっと調査しに行きますか。やっぱりマイキー、ここにパンダ飼ってますね。あんだけ飼っちゃダメって言ったのに、またマイキー何を考えているのやら。しかもパンダ泣いちゃってる、かわいそうに。マイキー、何？マイキーの今地下室にいるんだけど。なんで？パンダがいるんだけど。マイキー、マイキーパンダ盗んだでしょ、これ誘拐だよ誘拐。なんで？なんで地下にいるの？いや、マイキーがあからさまに怪しかったから。ダメだって言ったじゃん、人の鶴の恩返しシステムで僕いなくなっちゃうよ。マイキー、でもこれパンダを飼ったら犯罪だから、マイキー本当に逮捕されちゃうからやめた方がいいよこれ。いやけど、だってこの子だって幸せで、檻の中安全だし、僕ステーキ食べさせてるし安全じゃない？幸せだよ。マイキー、パンダステーキとか食べるの？食べると思う。え、でもマイキーかわいそうだから返してきなよ。やだ、炊き上げよう。喜んでんじゃん。これ喜んでんのかな。あまり喜んでるように見えないけど、泣いてるように見える。マイキーかわいそうだってこれ。マイキーステーキ食べないから、パンダ。マイキーやっぱ返してきなこれ。やだよ。なんで？僕だって幸せそうだよ、美味しいものばっか食べて。だから幸せだよな。うん、幸せって言ってるよ。いやいや、マイキーかわいそうだって。まあいいや。じゃあ、まあ、マイキー、うん、何？謝って。勝手に見たことがダメだよ、それよりも。うん、まあ分かったよ。で、しかし見たことの方が危険だ。分かった分かった。でもマイキー、まあでもまあ要するにマイキーの言い分としては、うん、マイキーがちゃんと世話をしてるから檻の中に閉じ込められてもかわいそうじゃないってことでしょ。あ、餌あげてるし、俺今は幸せそうだよ。分かった分かった。じゃあ分かった、じゃあ許可するよ、マイキーが買うこと。Thank you。 じゃあ楽しもう、このキャンプ。うん、黙ってるからマイキー、じゃあ釣りしてきて。よし、じゃあ釣り頑張ろう。というのは嘘で、今マイクオフにしています。まあというのもマイキーね、やっぱりパンダみたいな希少な動物を檻に閉じ、あんな狭い檻に閉じ込めてね、帰ると本気で思ってるのかわからないけれども、ちょっとマイキーに説教をしてね、やろうかなと思います。マイキー、俺の中にいると幸せって言ってるので、マイキーはあの檻の中に入れちゃいたいなと思います。マイキー、準備できたよ。はい。なんの？ちょっとパーティーしようよ、パーティー。マイキーにちょっとフグのプレゼント、プレゼントあるから。フグとか高級品が入ってる。え、いいやつじゃん、ジンキ。さすが僕の心の友だ。飲んでくれんの？あげるよ。まあいいやつだな。とりあえずフグとか花火とか入ってるから、マイキーの好きな。あ、いいやつだな、ありがたくいただくよ。 Thank you。 うん、あっ、おー、マイキー、え、檻の中だ。ジンキ、檻の中落ちちゃった。やだやだ、暗いのやだ、狭いのやだ、ジンキやだ。で、マイキー、狭いのやだ、狭いのやだ。楽しいって言ってたじゃん。いや、暗いの嫌なんだよ。パンダいるし、近いし、大きいし、すいません、やだ。あのフグとかいるから、フグ食べねえよ、マイッキー。いらない、食べらんないもん。あはは、あけぼ食べらんないよ、ごめんなさい。出して、狭い狭いし、怖いよ。パンダ近くで見たらワンパンでやられちゃう、僕みたいな雑魚。鉄格子余ってた。あはは、まあ、マイッキー分かってると、出してあげるよ。出して。マイッキー、パンダ買えそうよ、これ。うん、そうする。狭いの嫌だ。しょうがないな、出してあげよう。ありがとう、善一。出したんすよ。自由じゃないし、檻の中楽しくないわ。僕間違ってた。
あパンダ返してあげたよ。なんかパンダ外の方が伸び伸びとして楽しそうだね。ごめんねパンダ。もう赤ちゃんパンダだ。幸せそう。まあそうだね。やっぱり檻の中ダメだ。うん。久しぶりに檻の中入れられて思い出したわトラウマを。まあ、ダメだね。うん、マッキーも昔。そう、水槽に入れられたの思い出しちゃった。あ、可愛いついてくる。最後買おうかな。ねえ、何？パンダよ。可愛いんだもん、見て。そんぐらい魅力的、このパンダちゃん。まあそうね。まあパンダは可愛いけど、マッキー、上野動物園に見に行きましょう。欲しくなったら。そうだね。まあ今日はこんなもんだよ。ということでバイバイ。バイ。もうみんなダメだよ動物を大切にね。自然もね。そう。